社員同士で競争するな、協力し合いなさい。皆さんどうもこんにちは、トリです。本日は多くの人が人生の大半を使うであろう仕事について話していきたいと思います。現代の日本の経済市場において、たくさんの企業が自社の存続をかけて競争しています。そして会社同士で競争するにはとどまらず、会社内で社員同士が人生をかけて競争しています。この競争は日ごとに激化していって、日本は超競争社会へと足を踏み入れています。私はこの動画で皆さんに言いたいことがあります。それは企業同士が競争するのはまだわかります。でも会社の中で社員同士が競争することは良くないことではないのか、それを皆さんに伝えたいです。なぜ同じ会社の社員同士が競争する羽目になっているんでしょうか。それにはたくさんの要因が挙げられます。しかしその要因を一つにまとめることができます。その要因は何か、自分の利益です。会社の中ではより高い地位に立った者がたくさんの報酬、要はお金を給料として得ます。また会社の中での地位が上がれば上がるほど、いろんな人から尊敬されることになり、自分の承認欲求が満たされます。そして上に行けば行くほど、頑張れば頑張るほど自分に部下ができて、自己顕示欲が満たされます。このように会社の中で社員一人一人が自分の利益を求めるがゆえに競争が起こる、このような構図が出来上がってるんですね。しかしですね、皆さん立ち止まってよく考えてみてください。同じ会社の社員同士で競争すること以上に愚かなことはないんじゃないでしょうか。コリント人への手紙10章12節、私たちは自分自身を推薦している人たちの中の誰かと自分を同列に置いたり比較したりしようとは思いません。彼らは自分たちの間で自分自身を測ったり互いを比較し合ったりしていますが、愚かなことです。聖書は人間同士が比較すること、比べ合うことを愚かなことだと言っています。なぜ人間同士が比較し比べ合うことが愚かなことなんでしょうか。それはズバリ的が外れているからです。コリント人への手紙第1、9章25節26節、競技をする人はあらゆることについて節制します。彼らは朽ちる冠を受けるためにそうするのですが、私たちは朽ちない冠を受けるためにそうするのです。ですから私は目標がはっきりしないような走り方はしません。空を打つような検討もしません。そう、的が外れてる、つまり空を打つボクサーのようなんです。このボクサーは人を打つのではなく空をずっと打ち続けます。だいたい多くの人は18歳から22歳の間に就職します。そして就職して空をずっと打ち続けて、40年間打ち続けて、そして60、定年を迎えます。その人は結局競技に参加することはなく、永遠に空を打ち続けて人生を終えてしまいます。まさに的外れです。社員同士で競争をすることは非常に愚かなことであり、空を打つボクサーのようなんですね。空を打つボクサーとは具体的にどういうことか、もう少し踏み込んでいきましょう。あなたは何のために働いてますか。会社とは何のために
この世界に存在しますか？多くの人はこの質問、実は考えたことがありません。そんなことを考えずに自分の目の前のことだけを見て、自分の利益のために働いていきます。しかしこれ自体が間違いです。人はなぜ働くのか、会社はなぜこの世界に存続するのか、それは自分の利益を満たすためではありません。会社とは会社を超えたお客様に喜びを与えるために存在し、そして私たち社員はその目標に向かって、要はお客様を喜ばせるために働いてるんです。自分の利益のために働くのではなく、人の利益のために働きます。コリント人への手紙第1、24節、33節。誰でも自分の利益を求めず、他の人の利益を求めなさい。私も人々が救われるために自分の利益ではなく、多くの人々の利益を求め、すべてのことですべての人を喜ばせようと努めているのです。そう、働く目的、それは自分のためではなくて人のためなんです。つまり人を愛するために、その愛の行為として私たちは会社という組織を持って働くんです。神様は仕事を通して人々を愛しなさいと言われます。ヨハネの福音書13章34節、マタイの福音書22章37節から39節、私はあなた方に新しい戒めを与えます。互いに愛し合いなさい。私があなた方を愛したように、あなた方も互いに愛し合いなさい。イエスは彼に言われた。あなたは心を尽くし、命を尽くし、知性を尽くして、あなたの神主を愛しなさい。これが重要な第一の戒めです。あなたの隣人を自分自身のように愛しなさいという第二の戒めもそれと同じように重要です。だとするなら、社員同士で競争することがいかに愚かで的が外れていることに気づくのではないでしょうか。私たちに本当に必要なこと、それはお客様に喜んでもらうために競争するのではなくて、社員同士で一致団結して協力し合っていくことが必要なんです。仲間割れをしている場合ではないんですね。コリント人への手紙第1、1章10節、エペソ人への手紙4章3節。さて兄弟たち、私たちの主イエス・キリストの名によってあなた方にお願いします。どうか皆が語ることを一つにして、仲間割れせず、同じ心、同じ考えで一致してください。平和の絆で結ばれて、御霊による一致を熱心に保ちなさい。お客様に喜んでもらえるサービスを提供するために、一致団結しましょう。会社は競争する場所ではなくて、チームで協力し合う場所です。まず皆さんがしなければいけないこと、それは自分のために働くことをやめることです。ローマ人への手紙15章1節2節、私たち力のある者たちは力のない人たちの弱さを担うべきであり、自分を喜ばせるべきではありません。私たちは一人一人霊的な成長のため益となることを図って、隣人を喜ばせるべきです。自分のために働くことをやめましょう。自分のためではなくて、人を喜ばせるために私たちは働きます。神様は人のために、働くために私たち一人一人に賜物、才能をお与えになりました。コリント人への手紙第1、12章7節から11節、皆の益となるために一
人一人に御霊の現れが現れているのです。ある人には御霊を通して知恵の言葉が、ある人には同じ御霊によって知識の言葉が与えられています。ある人には同じ御霊によって信仰、ある人には同一の御霊によって癒しの賜物、ある人には奇跡を行う力、ある人には予言、ある人には霊を見分ける力、ある人には種々の異言、ある人には異言を解き明かす力が与えられています。同じ一つの御霊がこれらすべてのことをなさるのであり、御霊は御心のままに一人一人それぞれに賜物を分け与えてくださるのです。神様は私たち一人一人にそれぞれ特有の賜物、才能をお与えになっています。私たちはこの才能を使って会社を立て上げていき、会社の先にいるお客様に喜びを与えることができます。ペテロの手紙第1、4章10節、それぞれが賜物を受けているのですから、神の様々な恵みの良い管理者としてその賜物を用いて互いに使い合いなさい。それぞれの社員が神様から与えられている賜物、才能を最大限に発揮して会社に貢献していくとき、その先にあるお客様により大きな喜びを届けることができます。この一連の流れをせき止めるものがあります。それが競争心なんですね。同じ会社の社員同士が競争をし始めると、会社がバラバラ、ぐちゃぐちゃになっていって、最終的にお客様を喜ばせることができなくなります。だからこそ社員同士で競争することをやめなければいけません。この競争心を捨てましょう。コリント人への手紙第1、12章、14節から27節。実際、体はただ一つの部分からではなく、多くの部分からなっています。たとえ足が、私は手ではないから、体に属さないと言ったとしても、それで体に属さなくなるわけではありません。たとえ耳が、私は目ではないから、体に属さないと言ったとしても、それで体に属さなくなるわけではありません。もし体全体が目であったら、どこで聞くのでしょうか。もし体全体が耳であったら、どこで匂いを嗅ぐのでしょうか。しかし実際、神は御心に従って、体の中にそれぞれの部分を備えてくださいました。もし全体がただ一つの部分だとしたら、体はどこにあるのでしょうか。しかし実際、部分は多くあり、体は一つなのです。目が手に向かって、あなたはいらないということはできないし、頭が足に向かって、あなた方はいらないということもできません。それどころか、体の中で他より弱く見える部分がかえってなくてはならないのです。また私たちは体の中で見栄えが他より劣っていると思う部分を見栄えを良くするもので覆います。こうして見苦しい部分はもっと良い格好になりますが、格好の良い部分はその必要がありません。神は劣ったところには見栄えを良くするものを与えて体を組み合わされました。それは体の中に分裂がなく、各部分が互いのために同じように配慮し合うためです。一つの部分が苦しめば、すべての部分が共に苦しみ、一つの部分が尊ばれれば、すべての部分が共に喜ぶのです。あなた方はキリストの体であって、一人一人はその部分です。私たちは会社の社員同士で優劣をつけがちです。しかし、社員同士で優劣なんかありません。すべての社員、一人ずつそれぞれが素晴らしい存在です。誰一人として欠けてはなりません。仕事は一人ではできません。他の人と協力することが非常に重要です。あなたにはあなたにしかできない働きがあるんです。そして自分以外の社員にはその人にしかできない働きがあるんです。あなたはその人にはなれないし、
その人はあなたにはなれないんです。それぞれの社員同士が競争心を捨てて、神様から与えられた賜物をフルに用いて協力して一致団結していくときに、よりお客様に喜んでもらえるような働きができるんです。最後に一つ欠けているところがあります。社員同士がつなぎ合わされて一つの会社となっていくための接着剤が必要です。この接着剤、これがイエス・キリストです。エペソ人への手紙4章16節、コロサイ人への手紙2章10節19節、キリストによって体全体はあらゆる節々を支えとして組み合わされ、つなぎ合わされ、それぞれの部分がその分に応じて働くことにより成長して愛のうちに立てられることになります。あなた方はキリストにあって満たされているのです。キリストはすべての支配と権威の頭です。頭にしっかり結びつくことをしません。この頭が元になって体全体は節々と筋によって支えられ、つなぎ合わされ、神に育てられて成長していくのです。会社という組織、チームを立て上げていくときに最も必要なもの、それがイエス・キリストです。イエス・キリストを接着剤として、それぞれの社員が一人ずつつなぎ合わされていって、それぞれの賜物を用いて使い合うときに一つとされます。あなたにはイエス・キリストが必要です。もっと言うなれば、あなたには教会が必要です。なぜなら教会という場所にはイエス・キリストが満ちているからです。エペソ人への手紙1章23節、教会はキリストの体であり、すべてのものをすべてのもので満たす方が満ちておられるところです。社員同士で競争することはやめましょう。社員同士で一致団結しましょう。神様から与えられている賜物を用いて使い合いましょう。そしてキリストによって社員同士が結び合わされて、お客様に喜びを届けましょう。あなたにはイエス・キリストが必要です。教会が必要です。皆さんが本気で会社内で競争をやめて、お互いに協力し合いたいと思うなら、一度教会に足を運んでください。教会にはイエス・キリストが満ちておられます。そこでしっかりと結び合わされて、一致団結したものとして世の中に使わされていきましょう。神様とイエス・キリストはあなたが教会に来てしっかりと学んでいくことを望んでおられます。